2011年の4月の12日の木曜日、23時24分です。自分はバイオリニストの村上太郎と申します。テクノロジー犯罪の被害者であり、テクノロジー犯罪によってその被害によってバイオリンの仕事に多大なる妨害を受けてます。というわけで、ビブラートのビブラート用の筋肉維持の作業を引き続きです。左手の小指に妙な痛みが来ました。筋肉はこうやって動いてますからね。今度は左手小指をまた突き指させるような、なんかそんな感じですね。今のは軽かったですが、また左手小指を攻撃してきました。このようにしどろもどろにして、うまくしゃべらせないようにする被害もあります。これは被害者の方、よく自分がそうなってるのが分かる場合があると思います。
隣の弦がまあ鳴ってる。これは加害者の妨害ですからね。右手の弓です。自分の頭の中でかしずくとか言わせて喜んでるんですよ。かしずかないもんだから自分たちで自作自演をしてかしずくと言わせてるように錯覚させて喜んでるという、まことになんともなんともなんか低レベルというか、なんとか脳みそのレベルが低いというか、ね、民度が低いというか、自作自演して勝ったつもりになって、なんかかしずかしたつもりになってるという、何なんでしょうかね。本当に自分の感覚からすると全く信じられない感覚ですね。ズルして勝ったみたいな、そんな感じですよね。ズルをして勝ってる。別に
勝負事じゃないんですけど、自分は被害者ですし。スポーツで言ったらズルをして勝った反則勝ちってとこでしょうか。トランプで言ったらルール違反をして勝ったと。妨害が増えてきましたね。この隣の弦が鳴る妨害が変わらずいきましょう。ビブラートのこの筋肉のこの維持、それがこの主目的ですから。そして妨害の記録もし、このようにきちんと筋肉を動かす訓練をしていますよという、その記録でもあります。休憩を挟んでまだ続く。